皆さん明けましておめでとうございますというところで、お正月お休みの最終日あたりから様子がおかしくて、あれちょっと調子悪いな、これって思って、久しぶりのマジ風邪をひいて、ガチで体調悪いです。今年もどうぞ。すいません。すいません。スーパーチャットのお読み上げの時に。どんなエリートも風邪はひく。風邪はひくんです。エリートでも。最強エリート。風邪に負ける。